どうも宮迫です。さあ、今日はですね第2回、ゲレンデトークということですね、この方をお呼びしております。どうぞ。はい、島根本です。お久しぶりです。お久しぶりですよね。しかも第1回見ましたよ。何第1回？サリナさん、サリナちゃんと私の事務所の大先輩です。トップなんです、サリナ先輩が。あ、事務所一緒か。だからバーターかなと思ったぐらいです。大先輩ぐらい離れてたっけ？結構離れてます。だってめちゃイケ家で見てます、田舎で。あ、そうなの。はい、だからすごい、あの、ない時にベテラン感が。いやいやいや、お兄さん。いや、まあ、兄さんは兄さんですけども、はい、あ、そうなんや。そうなんですよ。いろいろね、サリナちゃんとはなかなかいろいろ、はい、僕は宗弘と呼んでますけども、はい、かなこさん、ね、かなこさんとはいろいろ、はい、昔の話いっぱいしましたので、うん、ちょっと今日はいろいろ、はい、ね、話、昔というかね、グラビアの世界の話なんかも聞きたいので、ぜひぜひ、よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ早速行きましょう、はい、車見てもらいましょう。これがちょっとね、ブツブツ交換で私の家に来ました、ゲレンデちゃんです。立派なガンダムみたい。あ、軍用車でね、疲れるぐらいのやつですから。重厚感がすごいですね。すごいです、すごいです。戦えそう。じゃあ早速行きましょうか。はい、そう、やったー。またあの昭和の芸人さん、ね、タレントさんの悪いところで、こういうところで喋りすぎるっていうのがあって。長かったですよね、あの人は。でもそんな使われないんですか？あ、そんな使う、あ、メインはあの車の中なので。じゃあ行った方がいいですね。行きましょう、行きましょう。はい、取れたかったです。行きましょう、お願いします。それでは出発します。はい、レッツゴー。すごい、本当に2人なんですね。そうですよ。緊張します。緊張しないでしょ。いやいや、緊張しますよ、ベテラン先輩と。え、熊さん何年ぐらい？私は、長さで言うと23年目ですけど。いや、ベテラン、ベテラン、いやいや、超ベテランやん。ギュッてしたら 2,3 年です。そんなことあれへん。本当に。あ、23年。いやいや、そうなんですよ。デビュー10代でしょ。デビューが19で、うん、宮迫さんと初めてお会いしたのが多分21、2とかの時ですね。何の番組？それが番組じゃないと思うんです、初めては。は？初めての時は多分中目黒のご飯屋さんなんですよ。覚えてます？これあのこれね、あの、はい、すごい僕あの、はい、悲しい思い出ですよ。悲しいことありましたっけ？ありました、ありました。それあの先輩に呼ばれて僕行ったんですよね、はい、でその呼ばれる時の、はい、あの文言が、はい、お前に会いたいって言ってるあのグラビアの子がおるって言って、あ、そうなんですか、あ、まあちょっとじゃあ飲みに行きますわ、うんうんうん、って言っていた熊田さんがいたんです。あ、私だ。じゃあそう、この子だってなりますよね。ああ、見たことあると思って、はい、ほんでまあまあ喋っててんけど、うん、なんかね、熊田さんいまいちノリが良くなかった、うん、そんな失礼な。いや、あの、なんかちょっと暗かったんですよね。あ、ほんで、まあまあなんやかんやこう喋ってて、別のなんか怖い、うん、言っちゃってます。ああ、言うと思った。っててさっき先輩って言ったのに。喋ってて、はい、ほいで、あの、まあまあ、で、熊さんが、あ、そろそろ帰りますってなって、はい、あの、会いたいって言ってくれてたのもあるし、はい、まあ、も社交辞令もあって、はい、あ、じゃあ電話番号でも交換しますかって言ったら、まだね、その時 SNS ないですもんね。そう、はい、電話番号でも交換しますかって言ったら、はい、熊さんが、あ、大丈夫です。そんな、嘘、本当ですか？あれ、あ、会いたいって言ってくれてた人じゃないの、と思いながら、ああ、そうねって言いながら。そうでしたっけ。そうそうそう、失礼すぎますよね、でも。いや、でも、はい、多分それは、はい、多分が、はい、俺を呼ぶ口実として、はい、ああ、誘い出す。そうそう、俺家おったからさ、はい、なかなか家抜け出さへんやんか。なるほど、めんどくさがるかなと思ったけど、多分そんなことやと思うね。ああ、なるほど、なるほど。俺はそうやと思って言ってたら、あのリアクションも悪いしな。リアクション最悪じゃないですか。会いたいって言ってる人やったら、ああ、宮迫さんだんなるやんか。なりますよね。あれ、なんか本当ですよね。違うなと思って、後にあの確かなんかそんなことやったと思います。あ、それが最初や。そうです。だからお仕事じゃないんですよね。あ、そうか。ご飯を、一緒に食べさせてもらったのが。え、仕事って何？仕事がもしかしたら、あれ、アメトークはあるんですけど、うんうん、
でももうだいぶあれそういやそんな序盤の方は全然だ小池栄子さんばっかり可愛がってるイメージ違う いやレギュラーやってたからやんかレギュラーをやってたから全然熊田とか安田美沙子ちゃん夏川純ちゃんのことほったらかして違うよみちゃこはだってありますみちゃこもデビュー当時ぐらいにレギュラー一緒にやっててあじゃああるだからアメトークでいじられたもん、俺も蛍原さんも、はいはい、みちゃこってね、そのいいずっとレギュラーずっと一緒にやってたから、うんうん、みちゃこって呼んでたら芸人みんなにみちゃこってなんすかって言って距離が近いそうそうそうあのレギュラーやってること知らんからさでボロカス言われたもん狙ってみたいなとかそうちゃくちゃくちゃそうやって番組で呼んでたんや言ってあそうかだそうなんですあんまりがっつり仕事してないかそうなんですよワンナイも呼んでいただいた記憶はなくてあそうはいないですワンナイってだからほらあの A ちゃんとか、うんうん、あの根本晴美ちゃんとか、うん、なんかイエローキャブ系ですよねそうそうはいまさかこうして2人でドライブ企画できると思わなかったですいやそうですよ、はい、そうですよもうねあのお互いいろいろありましたしね、はい、本当に私1回目 YouTube でご一緒させていただいた時は、はいうんまだ、世間を騒がしてない時だったんですけどあの時新大久保いた時そうですあの時まだそうかだった気がその直後とかですそうでしょはいそれで、ね、実はその宮迫さんの YouTube チャンネルのスタッフさんたちつつんとかが、うん、あのヘリコプター用意しますで、はいはいはい、宮迫さんと一緒に乗って、はいはい、ちょっとおしゃれして東京空から見ましょうみたいな企画を、はい、なんかお金もかかるし、うん、すごいいろんな関係者の方を、はい迷惑かけてもうなくなっちゃったんですよそれせや私がいろいろありすぎるから今はじっとしといた方がいいってなってそうだそうだから最初に新大久保で飲みながらご飯食べてたやん、はいうんうん、その時に、はい、あの、うん、何がしかなんかちょっと何やろちょっとあのへこんでる感じのトーク展開やったのよえ私ですかそう空気感がやっぱもうあの何かあったんですかね人生経験豊富なんでああ察してくださってたんですか なんかあったんかなとは思ってて直後やったから、やっぱりそうなんやと思いながらそうですでその後も関西コレクションとかでは、うん、あのお会いさせてもらって、はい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 、私忘れもしないのがその時一番へこんでたんですよね、はいはいはい、いろいろあってもうでも歯もないことも書かれるけどへこんでた一個ずつ答えていくとこっちのメンタルが削られるから、はいはいはい、もうとにかく何も見なくていいよって会社からも言われて私があんまり気にしちゃうと、うん、こうメンタル本当削られちゃうから、うん、そういうのが数ヶ月あって初めてメディアに出るっていうのが関西コレクションでそうかそうなおかつ囲み取材しますって言われたんですよ、はいはいはい、で囲み取材って何を聞かれるか分かんないじゃないですか、うん、だから怖いっていう風に思ってた時に宮迫さんの楽屋を見つけて、はいはい、あ、いろんなことの先輩だと思ったので結構長い間聞きに行ったんですよね楽屋おったもんね、はい、どうしましょうってもうこんなこと聞かれたらとかそしたら宮迫さんが休診飲んでって言いましたそんだけ休診飲んでたから俺そうですよねなんかご自身もさっき飲んだよみたいなあれまだちょっとやられてるのかなと思ったぐらいですあ全然あの頃まだ全然回復してない時やわでも何してでもネットニュースになりましたもんねそうあの常に何かあった動機が激しくなっててほんま休診2つ持ってたもん俺別のカバンにも入れてたからいつでもどこでも飲めるようにそういやまあでもあの時だってさ、はい、もう出番終わってんのに、はい、なんか帰りたくない言うて現場おったもんねはいもう誰かとこの多分この感情ってこういうことになった人じゃないと分からない気もしていや分からない分かってくれる唯一の人っていう感じなんですよねそうね俺1個や2個やないからね、はい、あ今まで数々乗り越えてきたからですよねそういや分かる気持ちは分かるよあの一番支えてくれた人って誰ですか大変な時やっぱそれはもう奥さんになってくるなあ素敵そっか素敵ですね ごめんなさいねあなんかそこはすいませんちょすいませんあの20年前のなんか勝手に振られたの今私が
仕返しされたみたいな。いやいやいや全然今ちょっとあの家族のこととか言うつもりなかったんですけど、なんか本当にさせてくれたのが奥さんだった。いやいやいや、もうそりゃ もちろんそうですよ。全然ごめん大丈夫、休診飲む、いける、全くノー休診。ノー休診いらない。なんでですか、なんで謝られなきゃいけないんですか。いやだからそのなんていうの、はい、俺はその離婚経験がないもんやから。そうだ、もう奥さんとも知り合って35年ぐらいかな。だから何なら奥さんが休診いっぱい飲んでるはずですよね。いやそれはそうですよ、それは僕がもうバンバン迷惑かけてるだけですから。いや芸人さんのお嫁さんって最も大変な職業かもしれない。そっから生活はやっぱガラッと変わるでしょ。いや実は、うん、その世間もバーって騒がせた時にも、うん、私子供たちと一緒に自分の母の家に行ったんで、うん、あそうかそうか、だから生活自体はあんま変わってないんですよね。うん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 、離婚が完全に決まりましたの時はどんな気持ちなの、はい、あなんかそれまで結構長かったんで、うん、話し合いも、うん、あようやくなんか一区切りだっていう感じですね。もうパッと、あとは離婚ってこんなに、はい、周りからおめでとうって言われるんだと思いました。あ、そうなんや、はい、友達とかに。はい、私なんか役所に離婚届出した10分後にもうヤフーニュース載ってたんですよ。早いと思って。早いよね、そう情報すごい早かったですね、うん、で私誰にもまだあのいろいろ迷惑かけた人とかに、うん、あの離婚しましたって報告しようかなと思ったらもう LINE がすごいおめでとうみたいな、お誕生日以上に来ましたね。だからあのそれまでの熊田さんの様子とかを見てる友達はようやく解放されるんだねっていう、そうですねそのおめでとうやもんね。そうです、本来めでたいことではないから。本当は違いますよね。違うけど、うん、ようやくそこから解放されるんだっていうね、うんうん、でももうなんかその時々でベストは尽くしてきたつもりなので、うんうん、もうこれは前向きに考えるしかないっていうメンタルになっていて、はいはいはい、あとはこう私今41歳で、はい、人生の折り返し点40ぐらいでやっぱ考えた時に、うん、もうこの先大好きな人とだけ会う人生でいいんだと思ったら、あすっごい楽でした。これあのね、はい、結婚というものを、うん、もう一度したいっていう感覚はあんの？全くないです。やっぱり。やっぱり。やっぱりそうなの。はい。まあな。全くないですね。まあな。もでも、はい、そんなことを言ってて、うん、結婚する人 いらっしゃいますよね。いるやん。そうだから私もその。29歳で結婚した時は、うん、この人しかいないと思ったし、この人でダメだったらもう誰とでももう誰もダメだと思ったんで、はんはんはん、だからかもしれないです。まあそうか、うん、でももしかすると変わるかもよ、気持ちがですか、うん、まあ人の気持ち変わってきますもんね。だってあの例えば人の結婚式に行ったりとかしたらさ、はい、この間あのケイチョンと ねみきちゃんの結婚式、ね、もう素敵な結婚式やった、もう結婚式やねんけども、はい、ある意味ショーみたいやったけどね、にぎやかな、にぎや、まあまあまあ芸人さんがあんだけ集まりゃそうなるんだろうけど、うんうん、幸せそうでしたよ。だそういうのを見たりとかさ、なるほど、行ったりとかすると、はい、また思ったりするかもね。結婚は何がいいです？結婚、はい、だって宮迫さん結婚生活今楽しいですか？結婚生活、いや聞こえてますよね。急に質問返してきますけど、今喋ってた、今喋ってます、めっちゃ近くで喋ってます。はい、結婚そのもうさ長いから結婚生活っていう概念ではなくなってしまってるような気がするな。あもう家族としての営みになっちゃってるから。あ、うん、そう、どういうスタイルが理想の生活かにもよるかもしれないですよね、うん、そうラブラブチュッチュしてたい夫婦なのか、落ち着いて、まあそうね、もう何も喋らなくても分かり合えるみたいな。いや難しいよな。だから結局難しいの、はい、あのいろんな三角形ができてしまうわけやんか。三角形、その奥さんがいて俺がいて、その三角形の上に息子がいて、うんうんうん、息子がいたりワンちゃんたちがいたりとか、うんうん、そこでなんか支え合ってるから、うーん、そっか、一
方線じゃないんですね。そう、あの大体あの奥さんと喋るときは、はい、誰かのことやからね。あ、お互いのことっていう感じではないわけ。お互いのことは勝手にそれぞれやるし。あ、そうなんですか。やる息子がなんかどうやとか、うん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 、ワンちゃんたち、うん、今度はあの動物園連れていかなあかんなとか、うんうん、なるほど、 そんなことになってくるわけ。でもそう考えると、うん、まあ私離婚しましたけど、うん、子供たち3人いてママであり、うん、パパは元旦那さんなんで、もう唯一無二の存在でパパなんですよ、うんうん、だから連絡は取り合ってて、うん、子供の進路の話とか そういうまあしてるんで、うん、だから一緒には住んでないですけど、ママでその子供っていうね、そうです、そうです、宝物でつながってるから、うんうん、まあ、まあ、そんな感じですね。そこはね、うん、どこもそうやけど、その離婚されるとこっていうのは、うんうん、まあその理由にもよるけどね。そうですね。本当にあかんとことかはね、うん、絶縁状態もあるかもしれないですけどね。うん、でもなんかね、うん、結婚して子供を成したんだからっていうのはあるわ、ね。うん、そうです、本当。だから結婚してよかったと思います。うん、グラビアをやって23年グラビア19でグラビアでデビューして、うん、一旦、うん、子供3人産んでるんで、うん、最初と2番目の子の妊娠出産の時はやめてたんですよ、うん、あ、まあそりゃしゃあないもんね。はい、ただ産後グラビアを始めて、今また復活したんでしょ。そうです。でもだいぶ前ですね。え、1人目産んだ後かな、うん、そうそうなんです。その時グラビア大好きでずっとやりたくて。そのグラビアが大好きってグラビアの方おっしゃるやんか。あ、増えてます、嬉しい。どういう感覚なんやろうなって。私は多分もう幼少期っていうか、うん、兄が学年で言うと3つ上にいるんですけど、はいはいはい、小さな頃から少年マガジンとかやんちゃんとかが置いてあってグラビアのお姉さんを見てきて、はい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 、で初めて見た時にわー綺麗って思って、当時お小遣いが1000円だったんですけど、うん、そのお小遣いを貯めてブックオフに行ってグラビアの写真集を買ってたんですよ。はい、だからその男性アイドルじゃなくて水着のお姉さんの写真集を買ったり、うん、兄の漫画誌のなんかプレゼントみたいなやつに自分の名前で応募してグラビアアイドルのカレンダーを当選させたりしてたんですよ。ほんまにだからそう大好き、その作品として好きなの。そうです、セクシーで綺麗なお姉さん大好きなんで、だから映画とか見ても悪い役の、うん、なんかトップの人ってすごい綺麗なお姉さん出てくるじゃないですか。はいはいはい、ああいう人が大好きなんですよね。はい、そういう人がいるからこそこの映画は面白いって思うから。そういう感覚なんや。でもさ、はい、その大好きで飛び込んだ世界でね、はい、うんうん、いや分からんで、ね、あのなんとなくちょこちょこ噂でさ、うん、はい、あっことあっこ仲悪いらしいでとかさ。グラビア同士でですか。なんか芸人界隈でなんかそんな聞いたりとかするわけさ。あ、本当ですか。グラビアって実は畑があって、うん、ヤングマガジン出てる子ってヤンジャン出れないんですよ。あ、そうなんや。そうなんです、ヤングマガジンの顔になってるんで。ほうほうほう。だからあんまりライバルっていう感じは本人たち思ってないとは思うんですけど、うん、一時期やっぱりバラエティでもグラビア席ができてきたから。それ バラエティからでしょ。 そうですグラビアをやってたって。グラビアだってそれぞれが撮るだけやんか、うんうん、はい、そこで仲違いは別にないやろうけど、うんうん、バラエティってやっぱり、うん、そのだ誰が前出過ぎやとかありますよね。 あの席、うんうん、私が座ってたのにとかあるわけでしょ、うんうん、そうですね。なんかそんなギスギスしたりするの。ギスギスは、うん、でもグラビア界ってやってたぐらいなんで、うん、先週この番組収録したけどどうだったっていう会話とかをずっとしてたんで、はいはいはい、なんか一緒に戦ってる感じはしましたけどね。もう戦友みたいな感じなんや。そうです。レギュラーの取り合いとかだったらオーディションだったら分かんないですけど、うんうんうん、もう毎週毎週そのグラビアは席に自分が行けるわけじゃないので、はいはいはい、まあ、多くてワンクールに1回とかだと思うんで、うん、最近のそのさんまさんどんな感じみたいなとか、はあ、どういう感じだと当ててくれるとか、そういう会話の方がしてましたね。情報収集の試合なんだ。そうです、そうです。揉めるとか言うよりも。そうです、あの人にはちゃんと挨拶行った方がいいよとか。だってさ、はい、優秀やもんね。
あのバラエティに出てくるグラビアの子って小池栄子さんはもうぶっちぎりですし、めぐみさんとか若槻千夏ちゃんとか小倉優子ちゃんとか、多分あの世代のグラビアの子は、グラビアの中の自分もそうだし、バラエティの中の自分もすごい考えてる、考えてたと思いますね。でそれぞれいろいろ、もう優子にも大変キ もうキャラ先行してしまってさ俺優子凛がね、はい、壊れた瞬間リギュラー一緒にやってたから一瞬すごかったで、いちごの馬車で、あの どこから来たで、いちごの馬車って言ってたやん、はい、ある時、はい、あの今日は何で来たんって言ったら、中央線ですえって中央いちごの馬車、いや中央線で来ましたって時に、はい、あ大変なんだなってもうやめたかったんですよね。やめたかった、いろいろね、だってあのどうやって自分を、ね、売り出すかとかも、事務所の方針もあるやろうし、大変やろうねと思いながら、女優さんになる、なるとかそんな方向は考えへんかったの。昔からグラビアが大好きで、すごいな、だからずっとやってたいんですよ、この先10年後20年後もやってたいんです本当は。どう思います？いや、いいんじゃないですかだって海外にはだってそれこそ80超えてバレリーナやってる人とかさ、世界的な、そうですよね、とかそのグラビア系は分からんけど、そういう作品として残してるような方々もいらっしゃるから、確かに、うん、だから最初は産後にまず水着で、うん、まあ男性が買ってくれるものに出るっていうのは結構そのお母さんとしてどうなんだっていうのはすごい言われましたね。ママなのにっていう、ママなのにセクシーさエロさを売るのかみたいな、なんか私としては職場復帰しただけですと思うんですけど、うん、で私自身はその水着着てるから、うん、あの最も大事な部分も見せてないんですけど、うん、ペロって一枚めくるともう完全にヌードのお姉さんとかがいるんで、もうびっくりして、ママおっぱい出てるけど本物とか言って、あ3人で、これ本物のおっぱいだよとか言って、それはあの教育としては抵抗ないの？全然見せてます、本物だよって言って、あの、うん、この女の人たちはこうやって見せることでお仕事になってるんだよって、まあ、でママは水着を着てて、うん、であのみんなも一応水着で隠れる部分はすごい大事だから、触ってもいけないし触らせてもいけないからねとか言って、あでもあのいい教育のような気がするな。そういう感じでは言ってますね。だって今もない、いくらでもそんな、そうなんですよね、情報として見れるもんね、そう子供 で私はそのグラビアっていうものを誇りを持ってやってるから、うん、ママはこういう仕事だよっていうのも言ってるし、あ関西コレクションに水着になるのもこういうことやってちょっとでもいいなと思ってくれる子がまたこの洋服買ってくれたり水着買ってくれたりとか、もうちょっと子供大きくなってきて、はい、ママ、うん、芸能人に口説かれたことないのとか聞いてきたりしたらどうする？丸ごと言います丸ごと言う、丸ごと多分全部言いますね。俺分からんねんけど、はい、その口説くっていう、あ難しいですね、どこでどう口説くの？だからもう社交辞令はご飯行きましょう今度とかは全然口説くじゃないと思うんですけど、うん、もうしっかりいついつ空いてますかみたいなピンポイントだと、もうちょっとだってさ、バラエティって、うん、あの収録終わったらすぐ全員帰るやん、はい楽屋にパーってやろ、だからその口説く暇なんかあれへんやんか。そうなんです、スタジオ収録はそうだと思います。だから宮迫さんは、うん、もうスタジオ収録がほとんどだったじゃないですか、うんうん、だからほぼチャンスなかったと思います。ロケや、そうロケ、あ旅ロケとかや、そうなるほどね、旅ロケはかなりその待ち時間とかもあったり、なるほどな、そうしかもそっから2人歩いてきてくださいだとみんなはけて2人だけになるんですよ、まあ、ピンマイクついてるけどそこで結構喋れたりとか、なるほどなるほど、なんかこうやって今日お疲れって言って、うん、握手したら中に手紙入ってることとかもありました。でそこに電話番号書いてありましたね。誰？それは私の友達も実はされてて、その人の同じ人、同じ人、誰？その人の同じ手法なんですけど、うん、
まあもう、あもう、なるほどね、納得な感じですよね。あすごいね、あの偉いもんで、うん、昨日会ったわ、偶然。でもすごいいい人、いい人っていうか、めちゃめちゃいい人、もう、はあ、人当たりもいいし、みんなに対して、うん、こうすごい笑顔にすごい偶然、昨日会ったで、たまたまさあ、というわけで、今であのオープニングもポールダンスの稽古の後でしょ。そうです、踊ってきたんです。ポールダンスあんまりすぎちゃって、いや、いや、あんで、あんな大変でしょ。だって大変、もう自分の体支えなきゃいけないんで大変なんですけど、うん、今日はぜひ宮迫さんに一緒にポールダンス踊ってもらいたくて、この後この朝のチャンネルの方で、はい、ポールダンスにちょっと挑戦するんですけど、俺なんか一回どっかでそのポールあって、はい、そのやってみようかなと思ってやったら、むちゃくちゃ 痛いやん、あれ。そうです、皮膚がねじ込む感じです。全然無理やわ。でも絶対できる技がありますし、あとはもう何でもできるじゃないですか。いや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 、できないことあります。あの運動神経はいい方ですけど、うん、いい踊りもだって転送からずっとやってますし、キレとか音ハメも完璧じゃないですか。この間の体めっちゃ硬いんですよ。あと、いや硬さも大丈夫です、関係ないやつにします。いや、あともう今も運動不足がね、声ちっちゃ、運動不足がすごいんですよまあ、あのでもあのちょっとチャレンジしますので、はい、そちらの方もご覧ください。というわけで見てください。はい、熊田さんでした。ありがとうございました。負けそうな時